こから見えるでしょ。あの、前のコメントとはだいぶ違うやろ。いや、降りれるけど、でも私降りない。いいよ、私降ります。僕ちゃん降ります。なんかあそこら辺が行きづらそうだね。大丈夫？見ていただきます。はい、ありがとう。あ？
サイプ撮ってあ撮って撮ってる動画だもん。あ動画いや太ったからもうちょっと顔前はここは東北でこうなんかだったんだね2008年と10年ぐらい前はあっだって写真下には行かん方がいいって書いてあったけど、危ないし上からも見れるんでってこと崩れてたんだよたうん。塩滝神社跡って、ここに神社があったんだね。ここが滑りやすいから、見えたよ。滝上が見えたよ。危ないけん使う方がいい、傘なんか全然なんて後ろから寝るかなあれな降りれるんだね